米国務長官、フランス大統領と会談、ウクライナ支持再確認、イスラエルに徹底調査要求。ブリンケン米国務長官は2日、パリでマクロンフランス大統領と会談した。米国務省などによると、両氏はロシアの侵略に対抗するウクライナへの強い支持を再確認。緊迫する中東情勢をめぐり、パレスチナ自治区ガザの紛争拡大を防ぐことを重視する方針で一致した。ブリンケン氏は2日、パリを訪問し、セジュルネフランス外相とも会談した。ブリンケン氏は2日、セジュルネ氏との共同記者会見で、ガザで活動する米食糧支援団体、ワールドセントラルキッチン WCK の車列がイスラエル軍の空爆を受け、団体メンバー7人が殺害された事案について、イスラエル政府に徹底的かつ公平な調査を求めたと明らかにした。死亡したメンバーを英雄と称え、紛争地域で支援活動を行う人々が重大な危険にさらされるような状況はあってはならないと訴えた。セジュルネ氏は会見で、イスラエル軍による米食糧支援団体への攻撃に対し断固とした非難を表明。このような悲劇を正当化する者は何もないと断罪した。団体メンバー7人が殺害された事案をめぐっては、欧州連合のボレル外交安全保障上級代表は2日、攻撃を非難し、イスラエルに調査を求めると強調。スペインのサンチェス首相も、イスラエル政府に対し、この残忍な攻撃の状況をできるだけ早く明らかにすることを望むと述べた。フィンランド、約300億円のウクライナ支援協定締結。フィンランドのスツブ大統領は3日、ウクライナの首都キーウでゼレンスキー大統領と会談し、長期的な軍事支援を約束する安全保障協定を結んだ。ウクライナ大統領府の発表によると、1億8800万ユーロ、約308億円相当の軍事支援や北大西洋条約機構や欧州連合への加盟を後押しすることなどが盛り込まれている。協定の期間は10年。ロイター通信によると、スツブ氏はキーウでの共同記者会見で、支援はウクライナが自衛するためでなく勝利するためと述べた。フィンランドはロシアのウクライナ侵攻を受け、昨年4月に NATO に加盟した。ウクライナと二国間協定を結んだのは、英国、ドイツなどに続き8カ国となった。また、ゼレンスキー氏は会見で、自軍の兵士の動員について問われ、正確な数は言えないが、50万人は必要ないと答えた。ゼレンスキー氏は昨年12月の会見で、軍から最大50万人の追加動員を求められていると説明していた。ウクライナ東部の戦線では弾薬不足などでウクライナ軍の劣勢が指摘されており、ゼレンスキー氏は2日、徴兵の対象年齢の下限を27歳から25歳に引き下げる法案に署名した。ウクライナの軽飛行機改造ドローン、ロシア領内へ 1000km 超の越境攻撃。ウクライナは軽飛行機に遠隔制御装置を取り付けてドローンに改造し、爆薬を積んでロシア国内に向けて飛ばし始めたようだ。うち1機が今週 1000km 以上飛んで、ロシア西部タタールスタン共和国エラブガにある工場の区画に突っ込んだ。ウクライナはロシア領内深くの戦略的に重要な産業施設を狙ったドローン作戦を続けており、それを一段とエスカレートさせた形だ。皮肉にも攻撃目標にされた工場で製造されているのもドローンだった。広大なアラブガ経済特区、編集中、アラブガはエラブガのタタール語での呼称、
内にあるこの工場で組み立てられているのは、イランで設計された自爆ドローン、シャヘドだ。弾頭のついたこのドローンも、ウクライナのセスナ型自作ドローンと同様に、1000km 前後は航続できる。トックの敷地内に軽飛行機ドローンが突っ込む衝撃的な場面が、現場近くにいたロシア人らによって撮影されている。ドローンが激突した際には巨大な炎が上がり、搭載されていた爆薬の多さを物語っている。標準的なセスナ172の場合、最大で 400kg 強の荷物を乗せて、最長 1200km 弱航続できる。ドローンは工場を直撃した可能性もあるが、工場からは少し逸れて隣接する従業員寮にぶつかった可能性もある。ウクライナの技術者たちは、これまでに少なくとも16種類の長距離攻撃ドローンを開発した模様だ。いずれも衛星を介して遠隔操作し、GPS、全地球測位システムで誘導するものと考えられる。ウクライナは今年、これらの自爆ドローンを何十回と出撃させ、ロシア領内に数百キロメートル侵入させて、製油所などを攻撃している。製油所に対する攻撃は、ロシアのガソリン生産量を一時 10% 超落ち込ませた。もしウクライナが長距離ドローンによる攻撃作戦を続けていくことができれば、ロシア軍が使う最高の長距離ドローンであるシャヘドのロシア国内での生産にも打撃を与えられるかもしれない。ウクライナが軽飛行機をドローンに作り替えているらしいことについては、今さら驚く人はいないだろう。米空軍研究所 AFRL も2019年、米デザインテクノロジーズ社と協力して、セスナ206をドローンに改造している。AFRL の科学者アロク・ダスは当時、新たな無人機を開発するとなると複雑なプロセスになり初期費用も発生するが、セスナを遠隔操作の無人機に改造すれば、そうした負担もなく無人機のメリットを享受できると説明していた。セスナ型のドローンは油断されやすい。軽飛行機をベースとしたドローンにはコストの安さや簡素さ、信頼性の高さ以外にも利点がある。ステルス性だ。といってもハイテクを駆使した形状やコーティングなどの話ではなく、単に警戒感を抱かれにくいということだ。1987年当時の西ドイツのまだ10代の若者がセスナ172を操縦してモスクワまで飛んでいき、赤の広場に着陸させた出来事を思い出してもいい。ソ連軍の戦闘機2機が一時セスナの方へ向かったものの、地上のレーダー要員の一人は敵対的でないと記録し、以後は無視していた。モスクワの東 900km ほどに位置するエラブガの工場に対する今回の攻撃は、ロシア軍の指揮官たちを驚愕させたに違いない。今のロシアにはウクライナの前線にいる部隊とロシア国内の都市や工場のどちらも守れるほどの数の防空システムはない。在欧米陸軍の司令官を務めたマーク・ハートリング退役中将が意味軸も述べている通り、どこもかしこも守ることはできないのだ。ウクライナのドローン産業が高度に分散化され、空爆などによって制圧するのが難しいのに対して、ロシアのドローン産業は真逆、つまり集中型の体制になっている。特に爆薬を搭載する FPV 一人称視点ドローンの製造は、政府の支援を受ける一社がほぼ一手に担っている。したがってロシア国内にある数カ所の同じ工場を継続的に攻撃できれば、ウクライナはロシアのドローン生産を細らせ、3年目に入る現在の戦争で重要な優位性を確保できる可能性がある。100発100中のミサイル。発射から命中までのノーカット動画、ウクライナが公開。すでに8000機以上がウクライナで使用中。
ウクライナ国防省は2024年4月1日、対戦車ミサイルジャベリンでロシア軍車両を撃破する一連の様子を映像で公開しました。ジャベリンは歩兵一人で携行射撃が可能な片撃ち式の対戦車ミサイルです。最大有効射程は三脚を用いた場合は4000メートル。今回のように歩兵が片撃ちする場合は2500メートルとされています。目標をロックオンすると熱線画像イメージ、熱を発する物体を画像化するをミサイルが記憶するので、発射したら誘導し続ける必要はなく、その場を退避する、いわゆる撃ちっぱなしが可能です。公開映像では、草むらの中にいる歩兵がジャベリンをロシア戦車に対して引き金を引くと、射出されたミサイルが彼方を筒煙を立てながら走る車両へ向けて飛んでいきます。そして数秒遅れてその車両に火柱が立ち、命中したことがわかるというものです。今回公開された映像のように、地面の起伏が少ない平原地帯では数百メートル、場合によっては1キロメートル以上先まで見渡せるため、遥か遠くを行く移動目標に対して一撃を加えることが可能で、かつ命中までミサイルを追い続けることが可能と言えるでしょう。なお、2023年にアメリカ政府が発表した情報では、ウクライナには8000機以上のジャベリンが配備されているとのことです。